みなさんこんにちは、ソフトクリームちゃんだよ。今回は桜花賞の展望をしたいと思います。それではどうぞ。こちらが過去10年の1着から3着までのデータですが、最近10年を見渡してみますと、前走阪神コースからここで好走する馬がほとんどで、10年中9年で前走阪神を使ってきた馬が2頭以上馬券に絡んでいます。これではチューリップ賞、フィリーズデビュー組は全く無視できません。また6年連続でチューリップ賞3着以内の馬が馬券に絡んでいますので、ダノンファンタジー、シゲルピンクダイヤ、ノブスクワにとってはかなり嬉しいデータとなっています。一方で最近10年で連帯した馬は前頭前走が5番人気以上ということで、年明け前は評価が低かったものの、年が明けて急成長となる馬もいるのですが、勢力図を乗り換えるまでには至らず、昨年はアーモンドアイがかなりのパフォーマンスを見せてくれましたが、そもそもが新山記念でも上位人気を背負っていただけに、最近は年明けあたりの評価がなかなか覆りにくい傾向になってきています。前走人気薄でフィリーズレビューを制したノーワンですとか、チューリップ賞3着のノーブルスコアにとってはちょっと嫌なデータとなりました。そして前走2桁着順で馬券に絡んだのは、最近ではクルミナルの1頭だけで、ただこの馬は前走時は1番人気を背負っていました。それ以前で前走2桁着順の馬となりますと、2000年に勝ったチアズグレイスまで遡らないと出てきませんので、前走2桁着順の馬は相当厳しいということがわかります。今回で当てはめますと、ココフィーユ、フォーオーカトリーヌ、ラブミファインが対象となっていまして、出走できるかどうかわかりませんが、重賞で上位人気となった馬でもここは容赦なく消し候補となってしまうということで、クラシックレースに出走することも狭き門ですが、上位に入ることはもっと狭き門だなぁと実感させるデータがここに現れています。続いては、毎年のように桜花賞では言い続けていますが、当チャンネル独自のデータ馬体重についてです。こちらが過去10年の馬体重別のデータになるのですが、勝ち馬は440キロから500キロの馬に集中しています。これはかなり前から目をつけていたのですが、この時期の阪神の馬場は開催が結構進んできて、多少のパワーも必要になってくるという状況です。420キロ台でもシンハライトが惜しい2着でしたけれども、ここがギリギリ。420キロを割って馬券に絡んだのはここ10年でレッドリベール1頭だけと、かなり成績が落ち込んでしまいます。今年にこのデータを当てはめますと、前走エルフィンステークスを勝ったアクアミラビリス、購買ステークスの勝ち馬名将ケイメイ、そして私が桜花賞のデータとして過信しすぎたためにウィン5に入れておらず160万円を取り残したフィリーズレビューの勝ち馬プールビルがこのデータの対象となります。ただプールビルでも前走418キロですから、プラス体重ならば十分連帯している420キロ以上の範囲に入りますので、当チャンネルは早々に予想を出さざるを得ませんが、皆様は当日の馬体重にも注目してみてください。そして最後のデータですが、枠番についてです。こちらが過去10年の枠番別の成績ですが、意外と1枠と2枠が不振で、馬券に絡んだ30頭中20頭が5枠から8枠の馬でした。ただ今年の場合、厄介なのが先週の大阪杯の成績です。1着から4着までが全て内寄りの枠の馬でしたので、まだ内側の馬場状態がいいのかなと少し不安に感じる部分もあります。ただ馬場というものは一周で天候などで変わりますし、大阪杯は内回りの小馬の G1、 桜花賞は外回りの三歳牝馬の G1 ですから、一括りにするのはちょっと無理がありそうです。土曜日の馬場傾向を追いかけてみるのが妥当なんじゃないかなと思います。そしてお待たせしました、新しい元号令和にちなんだ馬券についてですが、数字で言うと0のある10番と和の8番は気になるところで、10番はジェンティルドンナとレールミドルで2勝、
8番もマルセルリーナで1勝しています。もっと強烈なデータとしては、即位の礼を終えて新たに天皇陛下となる現在の皇太子様は2月23日生まれ、これと同日なのはワン&オンリーとも同じ誕生日でダービーを制した横山典弘騎手。こちらは残念ながら中山で騎乗する模様ですが、その一方で皇后様となる雅子様、こちらと同じ12月9日生まれの方がなんといました。福永雄一騎手です。牝馬のレースということもあり、これはなかなかいいサインを見つけたなぁと思いますが、ここで言ってしまったことで効力が落ちるかもしれません。しかし上位人気候補の一頭、福永騎手騎乗のビーチサンバは要チェックかもしれませんね。続いては気になる馬をピックアップ。まずは果敢に朝日杯を狙ったものの、アドマイヤマーズの強襲に屈したグランアレグリアについてです。前走後は馬体のダメージを考慮してあえてトライアルを使わず、ここに照準を合わせてきました。その後は順調に馬体を回復させて、きっちりとボディコンディションを整えてきました。一周前の調教にまたがった杉原騎手は、少しかかったように見えましたか、今とにかく状態が良くて抑えきれないんですよと手応え十分の様子。ただ去年の朝日杯の時もボバ相手とはいえ同じような調教の手応えでやられてしまいましたから、あまり額面通りには捉えたくないところです。どちらかというと左回りの方が得意そうな面も見えますし、何より前走が休み明けで馬券に絡んだのは、今世紀に入ってからは昨年のアーモンドアイと5年前のレッドリベールの2頭だけ。2年続けて常識を覆してしまうのが大注目の1頭です。続いては G1 ではダノンファンタジーに最後まで追いすがったクロノジェネシスについてです。前走は8割の出来、そして雪での順延というコンディションが出しにくい状況にもかかわらず、パフォーマンスが出しにくい状況にもかかわらず、ビーチサンバ以下を抜かせませんでした。この馬のいいところは一回一回真面目に走ってくれることだそうで、初馬で後手を踏んでも素足も光るものがあります。反対に問題点を挙げるとするならば、その真面目すぎる気象面、馬込みに揉まれたり道中ぶつけられてカッカしようもんならパフォーマンスにも直結する危険性もはらんでいます。末は確かですから、なるべくごちゃつかない枠になってくれればかなり買える一頭かと思われます。最後にアネモネステークスでユナカイトイカを圧倒、最後の桜花賞の切符をつかんだルガールカルムについてです。前走は4コーナーで早々に先頭に立つと、そのまま先頭を譲らずにゴール、余力を感じるくらいの走りでした。鞍上の三浦騎手も素晴らしい加速で、あれだけ余裕の手応えだとまだ本気で走ってないような感じですから、本番の桜花賞が本当に楽しみですねと色気たっぷりのコメントでした。これは穴としても期待できるのではないかと思えるのですが、アネモネステークスからの馬券圏内は11年前のソーマジック以来はなし、あとはフェアリーステークスをマーフィー騎手で制覇する青写真を描いていましたので、ローテーションが崩れたという点は否めません。冬の時点ではありますが、使い詰めはあまり良くないという人名のコメントもありましたので、春になってからその点が克服できているか、こちらも楽しみのある一頭です。以上気になる馬のコーナーでした。さて今週は阪神牝馬ステークス、ニュージーランドトロフィー、そして桜花賞の予想をアップする予定です。ブログの方は第3シーズンを 154% のプラス収支で終えて、年間収支も 103% ですがプラス圏に回復しました。4月シーズンからはローカル競馬が始まりますので、夏競馬同様うまく乗り切りたいところです。そちらの方もどうぞご期待ください。それでは週末の予想動画でまたお会いしましょう。